どうもグリズンです。それでは今回もメトロエクソダスの方やっていきたいと思います。かなり久々の収録になりますね。メトロどれぐらいかな、2週間ぶりぐらいかな。ずっとね、その間ファークライばっかりやっててねメトロ全然やってなかったんですよね。で一応、このマップのね下の方にバッテンがあるんですよね、でとりあえずそこ行けということなので、そこにね向かいたいと思います。なんかね少し少し探索していこうかなと思って、ちょっと待って、これどうやって行くの。なるほど、ちょっと遠回りしないといけないですね。こっちから行くんだ。そこの前探索しようと思って歩いてたらなんか無線が入って、でちょうどそのバッテンのところに誰かがいて、アンナかな確か。いいんだよねこっちで、ここら辺で降りていく感じか。そうで、なんかまあとりあえず来てくれみたいなことをね言われて、なんか言ってたんですけど、なんて言ってたのかね。あれがいる、ビリビリ。あれ絶対さ倒せないよねなんか倒せそうな感じがしない。あ、ちょっとビビビッと、あれ追いかけてきてる、もしかして。やばいやばい、ちょっと早く行こう。あ、そう、あの緑色に光ってるのをあそこを目指して行ってくれみたいなね。ちょ、武器を変えますね。だこういった建物の中はねかなり、これは何もないと。これは拾ったんだよね、ここ。この上にいるのかな。一度倒した敵に関してはもう出てきたりはしないんですかね。ああ、そこか。またね、湧いてきたりってことはないんでしょうかね。あ、こっちから行けそうだね。あ、はしごがある。なんとか敵と会わないで来れましたね、ここまで。ここよ。あ、やっぱアンナか。いた。やったのね。あなたがターミナルにいる間心配で死にそうだった。寝台車両を持ってきたんだって。最高じゃない。ごめんなさい、話しすぎね。でも寂しかったの。分かった、仕事に戻るわ。いいっすね、この席。あの同じ舞台に嫁がいるっていうのは予想してたより、いいとこと悪いとこあります、あるかもしれないですけどね。でもクレストの羨ましい。そいつを捕まえれば他は降伏するはずよ。
は約15人、4人がタグボートに、桟橋に見張り役、サムが右に回り込む。サム、応答して。配置についた。警備兵が見える。リュークは納屋の左に。ちょっとライト消そうか。こちらリューク、配置についた。いつでもやれる。イディオットは奥のクレーンに向かって。準備万端だ。桟橋の全員が見えてる。地下はクレストが偵察済み。ここには2人しかいない。せっせと何かを周囲してる。静かに侵入するにはおあつらえ向きの場所かもしれないぞ。アルチョム、全員の準備が整ったわ。教会から脱出した時みたいに静かにやるのよ。ああ、素人をぶっ倒してもつまらない。あ、聞こえる。近くにいますね。じゃあアルチョム、あなたの番よ。合図して。よし、始めるにはいい時間ね。あのタグボートに乗り込んで援護するわ。作戦のおさらいをしましょう。マップがタグボートが確保できたら、更新されましたね。と私はオーロラに戻る。その間にアルチョム、デューク、クレストがボートを橋まで運ぶ。みんな頼んだわよ。とりあえずあそこにあるボートを目指していけばいいんですね。ちょっと待ってね。双眼鏡ってどうやって使うんだっけ。待って、違う、これか。アップはどうやってするんだ。これか。一人見えますね。ねえ、あそこにも一人。時間かかりすぎじゃない？ファーコライミ。朝が来ちゃうわよ。あ、ごめんね。行くから。ここから行けるかな。ファーコライみたいに敵を表示してくれたらかなり楽なんですけどね。結構いるね。ちょっと待って、投げナイフってどうするんだっけ。よし、これで投げナイフだね。投げナイフかなり強いですからね。これ降りたらバレちゃうかな。あ、二人いるじゃん。缶詰投げるか。あっちにもいるし。ちょっと待ってよ。あそこにもいる。ちょっと待って、端から攻めていこうか。食らっちゃった。お、一人ここにいますね。ちょ、回復しよう。こんなくだらないことで食らっちゃって。缶を投げました。で、行かないな。あ、行った行った行った。あ、やべ。あ、まずい。やっちまったぜ。あ、やばい、なんかショットガン2つになっちゃった。違う。あ、やばい、来た。武器を返して。 OK。 あれ、ヘッドショット。見つけてやるぞ、絶対に。
あーダメ、あー来た来た来た、よし。大失敗だね。あ、いるいるいる。なんで、なんか当たんないな、これ。あそこに一人いるんだな。頭出してくんないかな。どれだけ好き勝手やりゃいいんだってやろ。あれ？いないな。あーなんかね、拾っちゃうんだよな。間違えて。あー待って待って、レーザーがあそこか。あれ味方敵だよね。あれ味方かな、あれ味方かもしれない。じゃあ船に乗り込みましょうか。いるいる。いたいたいた。間違えた。いたいたいた。あ、やったか。オッケーオッケー。あ、いますね。ナイス。これ味方だよね。いるいるいる。あ、降伏。船は片付いた。タグボートを確保して。アルキャブ、商人が全員死亡した。やってやったな。姿を現すや否やバンだ。相手はわけもわからずおねんでさ。なあデューク、お前とアルチャムはよくやってくれたよ。罪のない商人を撃ちまくってな。罪のない罪のない商人。そう言われるとな、別に撃たなくてもよかったってことな。船は片付いた。タグボートを確保して。ああ、ライトか。なんか音がね、ちょっと小さいような気がするんですけど、ゲーム音が。どうですかね。
そんな気になるほどではなければこのままやっていきますけど、ちょっと上行ってみようか。ちょっと充電しますね。 OK。特に何もないですね。失敗したな、一番最初で投げナイフ、投げナイフを赤い1個は回収できてるね。なんで上の方に飛んじゃったんだろうな。なんだこれは帽子が浮いてますね。特に何もない。よし、じゃあ中に入ってみよう。一人だね。撃たないでくれ。金でも商品でも持って行ってくれ。その具合全部やる。落ち着け。俺たちだ。ちょ、話を聞きますか。あ、特に聞くわけじゃないんだ。静かに遂行できなかったのは残念だ。それじゃ、みんな準備はいいか。まだなら早くしろ。無駄にできる時間はないぞ。みんな頑張ってね。風も水も味方してくれるわ。あとアルトム、気をつけてね。ああ、俺たちには運が必要だな。それと穏やかな風も。これ前が見えないけど。なんか言ってる。朝の礼拝が終わった。あれ入れない。眠たくなってるところを狙う。あ、なんか前が開きましたね。別にあれなんですよね。敵も全滅させなくてもよかったんですよね。僕はもうゆっくり、あの、バレないように全滅させようと思ったから。そういう、なんだろうな。いや、元と言った方がいいな。今はここらになってる。天に近いとかいう理由でな。これを下げなきゃいけないんですよね。列車を通らせるために。あそこがお前の目的地だ。警備は俺が引き付けよう。なんか建物がたくさんありますけど。アルチャム、はい、行くとするか。先に着いた方の勝ちだからな。頑張れよ。え、これ登っていくんだ。よし、行こう。